こんにちは、シアーズホームバースの河野です。本日はですね、私のオーナー様のお家をご案内させていただきたいと思います。まず敷地なんですけれども、109坪、広いですね。そして建物なんですけれども、延べ床面積37坪のお家になっております。本日のお家のテーマはですね、回るだけではなく、縦に突っ切るという動線も織り込んだ、京都平安京を思わせるようなスーパーカジラク回遊動線になります。本日はですね、直接オーナー様にもこの後、ご出演いただきたいと思ってますので、ぜひ楽しみにご覧ください。おすすめポイントを3つご紹介させていただきます。1つ目、回るだけではなく縦に突っ切れるという動線も織り込んだスーパーカジラク回遊動線。2つ目、全長 5.5メートル、変形の4畳半、スリーウェイのスーパーランドリールーム。3つ目、ご夫婦のやりたいを全部詰め込んだ、そのまんま真似したくなるようなこだわりのアイテムをたくさん使ったインテリア。ぜひ最後までご覧ください。ではまず早速ですね、外回りからご説明させていただきたいと思うんですけれども、まずこの外観ですね、ちょっとですね、離れたところから見ていただきたいんですけれども、このような寄せ棟の屋根をですね、同じ角度で3つ並べることによって、非常にこう立体感、それから見る角度によってはですね、いろんなこう動きに見えてですね、まあ、実はすごく面白い作りになってるんですね。でこう軒も、深く出してですね、裏に木目を使っていることで夜になるとすごくいい雰囲気を演出してくれます。それからまたこの角度からこう見上げるとですね、またこの3つの屋根が重なって織りなすシルエットっていうのも、すごくですね、神秘的な効果を演出してくれます。でまた特にですね、これポイントなんですけれども、オーナー様がですね、最初からこだわられたのがこちらの部分、車を止めてからですね、濡れずに玄関に入りたい、これはもう最初からもうこだわりとして、持っていらっしゃったポイントになりますので、カーポートが、ここまでこう入るというところまでしっかりと、計算して設計されていることが特徴になります。でまず外観の色なんですけれども、温かみのあるベージュで基本的にはすべて統一されておりまして、でどこかにポイントで白も使われたいっていうこともありましたので、玄関の周りに関しては、白をポイントで使っております。それから YKKAP さんの親子ドアという、普通よりも幅が広くて、なおかつこうリブ、立体感があふれている、パインのカラーの玄関ドアと組み合わせることで、非常に高級感とですね、面白み、それから夜のこのライトアップされた時のシルエットがすごく美しい外観になってますので、ここもすごく、オーナー様のこだわりが、反映されているポイントになっております。はい、では早速ですね、玄関入っていきたいと思います。お邪魔します。はい、早速ですね、玄関に入ってきたんですけれども、まず目を引くのが正面のこの大きなニッチですね。これもちょっとこだわりがありそうなので、早速ちょっと奥様の方に、これの採用のちょっと理由とかね、聞いてみたいと思いますので、はい、ではですね、先ほどご説明したこのニッチなんですけども、こちらのオーナー様の奥様に、ちょっと解説をしていただきたいなと思います。こんにちは。こんにちは。緊張してます？緊張してます。ちなみに、はい、玄関入ってこうパッと目を引くこのニッチなんですけど、はい、なんかここはこうどういうこだわりをされましたか？もともとインスタで見て、もう絶対これを採用したいと思って、無理って設計師さんにお願いをしたんですけど、フローリングを貼ってもらいました。あ、フローリングを、はい、あ、確かに、あ、まあ、ここで使ってるフローリングをそのままここで、はい、貼っていただきました。あ、なるほど。これ大きさも結構普通こう小ぶりな、うんうん、なんか小さめのニッチとか、はい、まあ長いにしてもここまで長くないようなニッチが、うんうん、結構主流で、はい、ここまでの大きさってあんまり見ることないんですけど、うんうん、この大きさなんかもこだわりがあったんですか？大きさもそのされてた方が結構大きかったので、もう丸パクリで、あ、はい、採用して、はい、この辺はこう奥様の趣味で、そうですね、自分で暇な時に塗りました。え、これ自分でやったんですか？自分でやったんですよ。でももうめちゃめちゃこうよく見たらぐちゃぐちゃなので、え、もう完全に売り物かと思いましたけど、自分で、あ、そうなんですね、うん、はい、これ結構日によって置くもの変えられたりとか、あ、そうです、もう自分のなんか
気持ちで、まあ、気持ちなるほどなるほど、はい、じゃあぜひちょっと玄関のインテリアで迷われてる方はぜひ採用されてください。こうやるんですか？では次にお手洗いをちょっと見させていただきたいと思うんですけども、どうぞご覧ください。かわいいおトイレですよね。まずこの壁紙の両脇がですね、モルタル調のグレーの壁紙で、正面ドン付きのところが木目、もうこの組み合わせ最高ですよね。でさらにドライフラワーと、あとは花柄のですね、奥様がずっと前からお気に入りで持たれていた鏡ということなんですけれども、そちらがうまくこのトイレのインテリアにマッチしてますよね。奥行きも普通のトイレよりも少し深めに取ってまして、非常にゆったりと圧迫感のないお手洗いになっております。では次のお部屋なんですけれども、私が今いるところ、実はご夫婦様がお休みになられる寝室になっております。これポイントは広さなんですけれども、広さがですね、なんと 3.7 畳、4畳切ってるんですね。それでもですね、優に大人2人が、しっかりとお休みになられるぐらいの広さは確保できてます。あとはもう人がこう通るだけの最低限のスペースと、こちらにクローゼットがたっぷりありますので、寝室のサイズにお困りの方に関しては 3.7 畳っていう広さもぜひ採用されてみるといいと思います。では次の、場所なんですけれども、こちら可愛い洗面化粧台になっております。こちら採用されているのはですね、皆様ご存知のアイカのスマートサニタリー、スマートサニタリーはですね、こちらの、ボールですね、これがラバトリーボールといいまして、アクリル系のですね、メタクリル系の人工大理石のトップメーカーである、コーリアンさんの、素材を一番に軸に採用されておりますので、非常にですね、衝撃性にも強いのが特徴なんですね。これまたサイズもですね、1メーター20センチありますので、まあ、すごくゆったりしてますよね。でミラーも壁一面にドーンと大きく1枚鏡を採用されてらっしゃるんで、本当に癒しのスポット、もう奥様のこだわりの場所になることを間違いないと思います。であとですね、こちらもちょっと見ていただきたいんですけども、ちょっと見えますかね、こちらの出てきました2つ目のニッチですね。これもですね、淡い、グレーのクロスの壁面に、縦長のニッチを採用することで、非常にこう洗面化粧台とマッチしてですね、非常にこうおしゃれな空間になっているのもポイントの一つです。はい、では早速リビングの方に入っていきたいと思います。あ、こんにちは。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 どうも、はい、オーナー様でございます。はい、ね、もう結構もう住んで経ちました。そうですね、半年ぐらい。あ、半年ぐらい。すっかり家具も入って、ね、お子さんがもう走り回ってる声がすごい聞こえてきて。いつも走り回ってますね。走り回ってますね、はい。どうですか、暮らされて。実際住んでみてどうですか？いや、めちゃめちゃ快適ですね。もうありがとうございます。はい、じゃあ今日この後、いろんな場所をですね、まあ、ちょっとオーナーさんにも、直接ご出演いただきたいと思ってますので、はい、今日はよろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、じゃあお楽しみにっていう感じで、はい楽しそうにですね、オーナー様が遊んでいらっしゃいますけども、まあ、こちらがあのこだわりの LDK の空間になってます。畳スペースを入れまして、まあ、約25畳の大空間になっておりまして、ポイントとしてキッチンの横にですね、このダイニングテーブルを並べております。はい、でこうすることによってキッチンの前が、まあ、リビングを持ってくることができますの でまたキッチンからこの外にもこう抜けた感じを感じていただけるので、非常にこう開放感、広さを十分に味わっていただける作りになっております。はい、こんにちは。こんにちは。はい、じゃあ早速ちょっとこのもう大きいですけど、このキッチンをですね、ちょっと聞いていきたいと思うんですけども、まずキッチン、これ大きいですよね。すごい。そうですね、ちょっと大きめにしてもらって、高さも
90センチでちょっと高くしてもらって。あ、確かに確かに、これ高いですよね、はい、普通85センチなんですけど5センチぐらい高いんでちょっと高いなと思ってたんですけど、うん、これはもうご夫婦様で高くしたいな、自分がもう高くしたいなってことで。あ、なるほどなるほど。やっぱアパートの時ちょっと低かったんで。あー、そうなんですね、はい、ご自身身長ってどれぐらいですか。175です。あ、なるほどなるほど。175センチあると、まあ、この90センチの高さってちょうどいい。ちょうどいいです。嫁も160ぐらいでちょうどいいって言ってるんで。あ、なるほど。全然。あ、奥さんも160センチ離れるんですね、はい、なるほどなるほど。なんか腰が疲れなくてね、良さそうですしね。あれですね、前腰痛かったんで今ちょうどいいですね、あると結構キッチン立たれるんですか、ご主人。まあまあ、ちょいちょいメインじゃないですね。まあまあまあ、早く仕事終わったらみたいな感じなるほど、はい。あ、あとあのこの換気扇もなんかちょっと普通より高いですね。あれですね、頭当たるからちょっと高くしてもらってちょっと高くされてるんですねあとこの上もですね、非常にこう黒で、これタカラスタンダードさんのオフェリアシリーズの、天板がこれモデレートブラックっていうね、今一番人気の、高級感のある黒い天板なんですけど、もうこの上が黒っていうだけでも全然印象違いますよね。ですね、かっこよく、全然なんか統一感があって、うんうん、この灰色とですよね、はい、でこれ横の幅もですね、ワイドタイプって言って、普通のキッチンよりも横もまたこれ広いんですけど、うん、もうこれご家族4人分のお料理とか全然もう問題なく使えそうですね、うん、使えそうですね、はい、ここ料理する時も広いからしやすいですね、料理が。なるほどなるほど。これ奥行きも結構ありますけど、この辺も結構 役立ちますかですね、こう、まあ、将来子供が手間かからなくなった時に、この一緒に酒飲みながら料理を出してって、こうここで済ませて。いいですね、はい、いいですね。女の子2人でしたもんね、はい、あ、じゃあ将来こうだ、ね、彼氏さんとか旦那さんも来て。あです、ね、はい、自分の親が来た時よくここ座ってますね。あ、そうなんですね、はい。娘さんどうですか、彼氏さんとか来ても楽しくお酒飲めそうですか。あ、飲みたいですね。あ、本当ですか逆に優しいですね、はい、ちょっとそういう楽しみもありますね、はい。で、これ後ろの部分はこれオーブンレンジとか、まあ、このスペースをこうパントリースペースになってるんですかね。はいですね、もうこちらは全部嫁が全部考えたんでちょっと今パッと見た瞬間目が泳いでたんで全然自分はこっちメインで、嫁がこっちメインで考えてくれてこっちはもう嫁がもう好きなようにやってくれました。あ、嫁が好きなようにやってくれました。はい、うん、これ冷蔵庫もこれ壁でこれなんかこだわりが。あ、そうですね、冷蔵庫なんか突き出るのが、あ、なんか、まあ、はい、飛び出るのが嫌なんで、ね、嫌だったからっていうので。あ、そういうことですね、はい、なるほど。これあと上も上もこれ下がり天井がおしゃれですけど、はい、もう嫁がこれはずっと前からしたいっていうことではい、もうだいぶ奥さんのこだわりが、はい、電球も全部ですね、もう電球も全部です、はい、ちょっと一旦、はい、はい、続きまして奥様の方に、ちょっとキッチンの方聞いていきたいと思うんですけど、まず採用されているキッチンが、タカラスタンダードさんのオフェリアシリーズのこれ普通よりもですね、幅がすごく広いタイプになってまして、うん、これ高さもちょっと高いですかね。そうですね、最初80センチで、はい、話してたんですけど、もう実際立ってみてアパートのキッチンもう80だったので、それよりは高くしようと。なるほど、前住まれたところが低かったんですね。低かったんで、はい、それでもう高くしようっていうのは決められてて、はい、実際どうですかこれ90センチ使われて。高くしてよかったです。あ、よかったですか、はい、腰も痛くないし、はい、奥様で身長はどれぐらいですか。159、159センチぐらいの方でも、はい、まあ、90センチはすごく使いやすいみたいですね、はい、ご主人様が175センチぐらい、ね、はい、高くていらっしゃるんで、換気扇の高さもこれ高いですかね。普通よりちょっと高い、高めにしていただいていると思います。そうですよね、はい、で、あと何といってもこのデザインがですね、これ天板がモデレートブラックっていう本当にもう存在感のあるかっこいい黒になってますけど、もうここの黒っていうのもこだわられたんですかね。
そうです。最初白だったんですけど、うん、やっぱ汚れの目立たないのと、うん、結構ちょいちょい黒を入れてるのでもう真っ黒にしました、はい、そうそう黒のキッチンってあんまりやっぱりないんで、うん、やっぱりあのお勉強されてる方はですねもうこのキッチン一択っていう方も少なくないですね、うんうん、はい、でそれからあの、後ろのこの部分もこれオーブンレンジがすごい真後ろにありますけど、うんうん、ここもこだわられたポイントですか？もう一番取りやすい位置にこれを持ってきたかったので、もう可動なにしていただいてもう自分で調節ができるようにしました。なるほど、自分が使いやすい高さに調節できるということですね、はい、そうです。なるほど。でこの横がですねちょっと普通よりも幅が広い食器棚ですね。通常はこの2つ分なんですけどこれ3つありますもんね。そうです。もう収納が多いのが良かったので3つ並べてくださいってもお願いして、あ、もうこれも最初からじゃあ長さは決められてたんですね、はい、です。これ上の部分はこの部分はもうかなりねおしゃれですけどこの辺も決められてたんですか？うん、ちょっと並べたがりなのでちょっともう横に並べたがりもうめちゃめちゃ並べたがり並べたがりなんですね。並べたがりです。そう、はいはい、なのでもう2段作っていただいて、はい、もう好きなやつを並べまくりました。並べまくりましたはい、まあ、思ったほど並んでない気もしますけどねまだこれからこれから並べたがりだそうです、はいはい、でそれからこの上なんですけどこれ下がり天井。そうです。これおしゃれだなと思ってたんですけどこれもこれももう建てる前から絶対しようと思って。あ、そうなんですね、はい、もうこう下げたところにこの照明もこだわりがあるんですかね？照明も自分でネットで探して、はい、ネットで購入しました。この段差も絶対つけるように。あ、なんか最近こう段差がついてるの多いですよね、うん、はい、これやっぱりこう木目の柄に黒ってすごい映えますね、うん、めちゃめちゃ映えます。並べたがりということで、はい、ぜひ皆さんも、はい、採用してみてください。それからこのリビングにこの守り柱っていうのがねあるんですけども、これこちらの時計は奥様が選ばれたものですか？そうです。ダルトンの両面時計で、あ、皆さんあの有名なダルトンのこれ一番小さいやつですかね？そうですね。やっぱもう結構アクセントで印象深いですよね、皆さん参考にされてください。でそれからこちらのコーナーなんですけど奥様こちらは何のスペースでしょう？はい、下がワンコスペースで、うんうん、上はもう書類系の収納スペースになってます。なるほどなるほど、はい。これ高さも結構これぐらい低いかなってちょっと思ってたんですけど、うんうんうん、実際どうですか？自分のお家だっても認識してもらってますか？うんうん、はい、特にこうポメラニアなんですけど入って狭い印象はないです、はい、あ、そうですか、はい、ぜひちょっとワンちゃん飼われてる方は参考にされてみてください、はいはい、あ、でこれはもともとこれ買われたんですかね？はい、これはネットで買いました。あ、逆に言うとじゃあこの高さに合わせて、この開口の高さを作るっていうのもありだと思います。はい、はい、でも皆さんね、あのお気に入りのこのゲージを決められてその高さに合わせて開口を作るっていうのも一ついいかもしれないですね、はい、でそれからこのお隣のスペースはこちらは、はい、はい、どういったスペースでしょう？ここはスタディースペースを、なるほど、はい、作っていただきました。はいはいはい、これも1畳ないぐらいですもんね。 0.7 畳ぐらいですけど、うん、はい、思ったより結構広く広いですけど、旦那大きい男性でも座れると思います。あ、なるほどなるほど、はい、じゃあ結構お子さんだけじゃなくて家族皆さんで使えるような、うんうん、はい、これダイニングの横にあるからすごくいいですよね、うん、場所的にはね、うんうんうん、もうダイニングの横にスタディとワンコでもうこの並びにしてください。うんうん、なるほど、はい、作っていただきます。それからカメラさんちょっと見てもらいたいんですけど、 あそこはなんか可愛らしい絵がありますけど、はい、あれがあのあれですよね、磁石にくっつく。あ、そうです。 FE ボードをつけていただいているので、うんうん、こうやって後ろにつけてれば全部くっつきます。だと、あ、これはいいですね、うん、すごく楽しい空間になると思います。ぜひ参考にしてください、はい。ご主人すみません、今度ちょっとお庭の方ちょっとご案内させていただきたいんですけど、はい、ご主人あれ何ですか？あれは、まあ、自分の趣味のゴルフで、まあ、練習できるように。これ結構夢ですよね、あの実際オーナーさんの。もうこれもすごい、デッキも立派なのがついて、うん、わあ、この空間いいですね
ですね。ここでじゃあいつも練習をしてらっしゃるんですね。はい、ちょっと夏場は暑くてちょっと夏場はしないんですか。今からですね。ちょっとね、もうすごいいいスイングを見せてもらえると思いますんで、はい、ちょっとじゃあ皆さんお楽しみに。せーの、パパ頑張れ、お願いします。おー、全長 5.5 メートル、変形4畳半の3ウェイスーパーランドリールームをご案内していただきたいと思います。はい、こちらですね。はい、はい、じゃあ奥様先に。はい、はい、うわすごいですね。こんな大きいランドリームルーム見たことないですけど。本当ですか。はい、これはなんかもしよかったら奥様ご説明していただけたら。はい、ここが、ランドリールームなんですけど、はい、ここいいですか、はいはい、こっちに開けると、はいはい、玄関になってるんですよ。あ、なるほどなるほど。なのでもう買い物終わって通る通路はこの通路になります。帰ってきてシューズクロークを通って そこからランドリールームにつながってるんですね。はい、なるほどなるほど。これ長いですね。そしてね、広くて長いけど、はい、やっぱ干しても邪魔にはならないです。はいはいはい、はい、ここに干しても、うんうん、ここもあとこっちも干しても邪魔にはならないです。はい、なるほどなるほど。はい、もうじゃあこれたっぷり、これカウンターの下にもこれシンデレラフィットしてますね、このサイズも。もう打ち合わせの時からもうこの棚を買って入れるので、うんうん、このサイズに合わせて、うん、この造作棚作ってくださいってお願いしました。あ、なるほどなるほど。はい、これに合わせても作ってらっしゃるんですね。そうです。なるほどなるほど、はい、分かりました。もう結構たくさん干せますよね、これだけあったら。かなり干せます。へえ、はい、なるほどなるほど。ここにも扉がありますけど、これはどこに繋がってるんですか。ここ開けたら、はい、こっちが脱衣所と洗濯機があるので。あ、なるほど。もうすぐ取り出して、はいはい、干して、はい、畳んで入れてって感じです。なるほど。これこのまま抜けると、あ、こちらがお風呂ですね。そうです。お風呂があって洗面化粧台があって、はい、あ、これ背中の方にも収納が、はい、あるんです。いいですか。いいです。あ、すいません。うわ、これだけこれだけたっぷり置く。あ、照明もあるんですね。はい、なるほどなるほど、分かりました。ここの照明を収納を通って、これファミリークローゼットも確か近くにありました。はい、ここ。あ、もう抜けると目の前が、はい、はい、なるほど。あ、これ3畳ぐらいですよね。はい、たっぷりあって、なるほどなるほど。でこっちを見ると、こっちを見ると玄関に戻れるというところですね。奥様よかったらぐるっと回っていただいてもいいですか。はい、なるほど。あ、そっかそっか。ここ寝室。あ、ここは寝室。はい、あ、先ほどの寝室ですね。うん、なるほど。あ、ここに玄関に来るわけですね。はい、あ、かわいいニッチがあって。はい、あ、なるほど。これがさっきのランドリールームに戻ってくる、はい、ということですね。うわー、これすごい間取りですよね。うん、めちゃめちゃ満足してます。すごい、なんかもう無駄がないですもんね。うん、ありました。そしてあの、なんかランドリールームとか脱衣室ってこう暗いイメージがあるんですけど、うんうん、やっぱこの窓のおかげですかね、すごい明るいですよね。はい、ではじゃあ2階の方にやってきましたけれども、ご主人こちらはお子様のお部屋ですかね。はい、そうです。はい、うわね、これがだいたい5畳5畳でだいたい約10畳の空間になってますけれども、やっぱ女の子2人っていうことでどうですか。やっぱりお部屋を今区切らないか区切るかでこう、うん、迷ってる方も結構普段多いんですけど、うん、やっぱ一緒にしとくことで仲良く遊んでたりとかですね。やっぱ2人で仲良くいつもおままごとしながら遊んだりしてるんで、はいはい、まあ小さいうちは全然つなげててよかったなと、うんうんうん、で大きくなって分けたいって言ったら、まあ、区切れるようにしてやってるんで、はい、なんか収納もこれだけたっぷりあったらね、いっぱい入るかなと思うんですけども、あっちのとこいいですか。あ、そうですね、いっぱい、はい、いや、はい、子供用のでいっぱい今。あ、これだけいっぱい入るといいですね。だいたい5畳にこれぐらいの収納が2つ分のお部屋ですね。
はい、で窓も大きな窓っていうのはないんですけど、結構ハイサイドサッシって言って、まあ、横に長い窓をこう3本に設けてるので、なんか全然圧迫感は感じないですよね。はい、はい、で窓を高くしたことによって空が、すごい空が見えますもんね。良かったですね。はい、ね、こう入り口を開けてまっすぐのところにこうやっぱり窓があるので、まあ、すごいこう抜けてる感じがいいかなと思いますね。はい、でそれからちょっとですね、出たところなんですけども、おしまい、わあ、来たね。主人、こちらはかわいいベンチがありますけど、ここは何のコーナーですか？これもう前から欲しかったちょっと漫画コーナー。なるほどなるほど、はい、ちょっとここに座って本読んだりとか、ね、はい、すぐ読めるように、いいスペースですね。はい、でここの階段もこう腰壁にして高くないんで、狭さを感じないですし、はい、で上の方にもこう窓が2つありますので、まあ、すごく明るいですね。で後ろの扉はもうトイレです。あ、こちらトイレですね、なるほどなるほど。見てください、この可愛いペンダントが。壁紙も嫁が大好きなやつを選んで、奥様の好みで本当可愛いですよね。なんかいいですね、将来お子さんが大きくなったら子供同士だけでちょっとここの空間を、はい、楽しんでもらえたらなって、ね、過ごせそうで、まあ、ちょっと参考にぜひされてください。本日はオーナー様のお宅をご案内させていただきました。これからも皆様のお役に立つ動画をどんどんアップしていきます。動画を見ていいねと思った方は、グッドボタン、せーの、チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。